あいつだって辛いはずなんだ。エレン、地ならしは止まらない。俺は自由を手に入れるため世界から自由を奪う。だがお前らからは何も奪わない。お前たちは自由だ。俺たちがやることはただ一つ。話し合いは必要ない。戦え、話すため。